いや、むずいな、どうしようかな。どうしようかな。ちょっと待って。ちょっと待って。どうしよう。ちょっと。どうも、みなさん、こんにちは。キヨキヨです。ちょっと風強いな。今日なんですけれども、これから八代亜月さんと撮影する予定なんですけども、公園とか、まあ、道端で、逆難されるまで帰れませんという企画を、まあ、その偽企画。今回のドッキリは、八代さんとの撮影中に、後ろでお母さんが知らん人とデートしてるドッキリができたとです。ガチのお母さんに来ていただきました。そして知らん人も来ていただきました。お母様に来ていただきます。本日もですね、八代さんのガチのお母様でございます。はい、今日よろしくお願いします。僕と八代さんが撮影してたら、お母様と知らん人がデートしてるドッキリなんですけども、知らん人も来ていただきました。知らん人です。お願いします。ジルだカップルということで、これから八代さんと実際に合流するので、僕らが適当に雑談してるときに後ろをさりげなく通っていただいたりとかしようと思います。よろしくお願いします。どうも、みなさん、こんにちは。キヨキヨです。そして、八代亜月です。いやー、お久しぶりです。え、いつぶりですか？全然覚えてない。いつでしたっけ？半年以上前ですよ。前ですね。一回コラボさせていただいて。そう。で、第2回なんですけども、八代さんとはせっかく夏なんで。夏ですね。何も聞いてないけど、これ。逆難されるまで帰れません。嘘、そういうやつなんですか？帰れません。帰れませんだそうです。逆なんすか？ナンパするんじゃなくて、逆なんされる。それダメ、それダメ。自分から言ったらもうそれアウトなんで、はい、逆なんてあれですよ、向こうから声かける。そうです。無理でしょ。やっぱ男力試されるんで。で、3時間以内に終わんなかったら、はい、もう明日もきつすぎでは。明日もお願いします。キヨキヨさんも大丈夫なんですか？僕大丈夫です、僕大丈夫。これ多分これ1年以上続くと思います。なんでね、ちょっとこの辺、散策しながら帰ってきたと思います。わかりました。お願いします、今日。よろしくお願いします。おじさんいます、おじさんいますね。おじさんは、おじさんは無理。いや、まあワンチャン、ワンチャンですよ。ワンチャンもクソもなくないですか？自暴自棄になってるんですか？ねえ、この辺まず人がいないっていう。そうですよね、そうですよね。帰っていいっすか？待ってください、あと2時間ちょいちょいぐらいあるんでね。きつすぎる。うわぁ、こんなきつい企画だって全然知らなかった。そうです、あそこら辺とかどうですか？公園、はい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 、ちょっと開けてるけど微妙に人いますね、確かに。はいはい。で、僕も割と、はい、男性多いんですよ、ね。はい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 。はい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 。見えますね。あの辺、あ、じゃあ、あの辺行きます。あの辺に一回行ってみて。そうそう、まあ、あの辺ちょっと結構、まあ、あの辺ちょっと結構いるんで、はいはいはい、あそこに。って感じでね。ヘイガールみたいな感じで。そうですね、そうですね。みたいな感じで。そうですね、そうですね。どっちかが熱中症になったら終わりでいいんじゃないですか？もうさっきからだって、はい、女の子ともすれ違わない、はい、女の子ともすれ違わない、はい、はいはいはい。どうなんですか、これは。ですね、まあ、はい、いやでもまあ、でもいると思うんですよ、まあ、まあ、ちょっとあっちも、まあまあ、女の子はいるでしょうけど、女の子はいるでしょうけど。これ、本当に今日これ無理だったら、はいはいはい、3日間続く感じですか？でも続きますよ、それはもう続きます、それは続きますよ。3日間続く感じですか？いや、まあ、今女性いますけどね、一応ね、はい、いや、あれでもなんかもう、あれですか、夫婦、夫婦、夫婦ですか？夫婦、いや、あれ行くんですか？いや、あれアウトです、アウトです。アウトでしょ？さすがに行けた。向こうからカップル来るし、向こうからカップル来るし。電車乗っちゃいます？じゃあ。え、別のとこに行く感じですか？まあまあ、あの、隣町とかね、結構大きめのとこ行ったら女の子はいるかもしれないですけど。そうっす、そうっすよね。そうっすよね、大きな駅ありますもんね。まあ、大きな駅ありますけどね。そうっすよね。うん、むずいな、どうしようかな。どうしようかな。ちょっと待って、ちょっと待って。どうしたの？え？ちょっと待って。いやいや、これ映さないほうがいいです。どうしたんですか？何パスか？何パスか？え？お母さんいるんですけど。え？え、どちら、誰？どちら、どちら様？ワンちゃんいいの。え？大丈夫、大丈夫。大丈夫、何が大丈夫？え、レコ、レコ誰？吉野さん。はい。ちょっと待って。ドキリしたー。マジか。逆なんは嘘です。嘘だろ。バカな企画を持ってくるわけないと思ってたわ。お母さんが知らん人と知らん人だわ。デートしてるドキリ。知らん、え、なんで受けんのこういうの。仕事は選んでいいんだよ。はい、ということで今日ですね、八代さんとコラボ撮影でドッキリ仕掛けさせていただいたんです。引っかかりましたね、これね。完全に。八代さんのツイッターリンク、そして、はい、お母様のツイッターリンク、やってますね。そして、はい、ボンジュールさんの YouTube チャンネルリンク、やってるんですか、はい、いや、YouTube、 そうなんですよ、はいはい、なるほど。